皆さんこんにちは。今回は、換金アイテムのヘルタコインをすべて集めていく動画。他にもあればコメント欄で指摘ください。一緒に写真を撮りに行く？ひたすら投票します。一緒に写真を撮りに行く？ここは、翌日のデイリー更新を来てください。フラグのために、健康診断装置を起動します。
恐れていては何も成し遂げられないぞ。ハドネラの帝都魂の遠いハゲアモ、ハドネラの帝都魂の遠い。お前がヨートンの皇帝となるのだ。
他のマップへワークして戻ってきます。これの話の元ネタって、大昔にトイレに突っ込んでいって異世界行くアニメがあったっけ？次は、宇宙ステーションのベース部分の開かずの扉を開ける方法。場所は今向かっています。ここですね。それではキーを3個集めます。1個目は、主制御部分へワープ。一緒に写真を撮りに行く？正面にいるワイルドアフロに何度も話しかけます。5回目でもらえます。次は、収容部分1階の西のワープ。入ったら、まずは左へ。調べます。青い橋を架けます。今見えた敵の横にある装置を調べて、再び戻ります。渡ったら、オレンジの橋を再び架けます。ここに白い橋ができたので、装置をもう一度調べて終わり。奥に宝箱あるので、お忘れなく。最後は、ベース部分の北東方面かな。目の前のイフリート倒したら勝手に手に入ります。
金庫を上げてすぐということもあり強かった。やり色編というか、この辺の探索やっぱり最初の星5次第で難易度変わるよね。3枚目が手に入るとメッセージが来ます。ロボットを6台すべてシャットダウンさせます。以上です。他にもあれば別で動画出します。ご視聴ありがとうございました。